これから歌う曲の内容は僕の頭の中のこと。主演はもちろん君で、僕は助演で監督でカメラマン。目の奥にあるフィルムで作る映画の話それで万事 OK。 呆れてないでちょっと待って、きっと気に入ってもらえると思うな。ここまでのダイジェストを少しだけ見せるよ。初めて喧嘩した夜の涙、個人的に胸が痛むけれど、そのまま見続け増えたりもするんだろう。今でも余裕なんてないのに、こんな安月給じゃもうキャバオーバー。きっと情けないところも山ほど見せるだろう。名字が一つになった日も何一つ変わり映えのない日も、愛しい日々尊い目を細め
撮影を続けよう。この命